はい、皆さんこんにちは、ティロクスの投資です。いつもありがとうございます。音楽をやっている人の呼び方なんですけど、ミュージシャンとかね、アーティストとか、バンドマンとかいろいろな言い方ありますよね。で、多いのは、主に、ミュージシャンかアーティストっていう感じですかね。で、この2つの呼び方なんですけど、ざっくり同じような意味でね、呼んでることも多いと思うんですけれども、それでいいと思うんですけど、僕の中ではちょっと定義というかね、違う風にね思ってて、ね、ミュージシャン、アーティスト、はい。で、ちょっとその辺に、ね、についてねお話したいんですけれども、ミュージシャンっていうのはやっぱり文字通り、楽器を演奏する人、演奏してお金をもらえる人ですかね。プロで言ったら、プロのミュージシャンと言ったら、その人の演奏技術でもって人からお金をもらえますよと、仕事としてできますよぐらいな感じですかね。そういうようなイメージを僕は持っております。はい。で、アーティスト、これはね、やっぱり表現者、芸術家とか表現者とかですね、自分で何かパフォーマンスして、それでお金をいただける。うまい下手の基準っていうのは、定義っていうのは特にないんですけれども、たとえ何かが下手、その何て言うんですかね、レベルに達していなくても、お客さんを感動させることができれば、それでお金がもらえる、こういう人をアーティストと呼ぶのではないかと僕の中で思ってるんですよ。それか、自分で曲を作って作詞作曲化するような感じですかね。ものを作る人、演奏技術はもしうまくなかったり、歌もそれほどすごくうまくなくても、自分で何かを作れる人、そういう人のことをね、アーティスト、そして、演奏技術が非常にうまい人をミュージシャンみたいな感じで僕はね、ちょっと思ってるんですけども。で、これね、自分が、皆さんが一体、どっちなのか、漠然と分かってるとは思うんですけれども、もし本気でね、音楽をやりたいんだったら、やっぱりある程度自分の得意分野は分かっておいた方がいいと思うのでね、ちょっとお話ししてみたいんですけども、やっぱり今言ったみたいに、ミュージシャン希望の人っていうのは、当然非常に音楽、演奏技術が上手くないとダメですよね。で、この辺はね、なんていうんですかね、なんとなく自分で分かってると思うんですよ。僕もそうだったんですけど、僕はね、演奏技術をね、磨いてね、例えばね、スタジオミュージシャンになれるだろうと自分の中ではやっぱり思わなかったんですよ。そこまでは無理だろうと、そこそこは演奏できるようになるだろうけども、演奏技術でね、お金をもらえるほどには、あいつすっげえうまいから呼びましょうっていうね、スタジオミュージシャン的な方には、バックバンドとか、そういうのは多分無理だろうと、思ってました。だから、どちらかというとやっぱり曲を作るのに非常に興味があったし、そっちの方をね、頑張ってね、一生懸命ずっと、楽しかったんで、そっちがね、やってたんですけれども、表現者的な方ですね、で、頑張っていましたね。で、それとはまた逆の人もいっぱいいると思います。そんなに作曲する人が、作曲とかはそれ興味あるけれども、それよりもやっぱりこうすごく演奏技術を興味あるっていう人ね、ドラムでも何でもね、楽器を演奏する方に非常に興味があるんだよね、そっちで表現したいんだよねっていう人いっぱいいますね。だから、そういう人はそっちで才能を伸ばせばいいと思うしね、人のバックでもできるし、だからどっちがねいいとかね、どっちが稼げるってまたちょっと難しいんだけど、そうね、ものすごい大金を稼げるのは、もしかしたら作詞作曲した人かな、それで一発当たるとね、印税がみたいな、カラオケで歌ったらみたいな話ですね。これは事実でしょう、確かに。だけど、スタジオミュージシャン、それ当たらないとなかなか難しいし、スタジオミュージシャンの方はやはり、非常にいろんなところ呼ばれればね、どんどんお金はもうたくさん入ってきますからね。これはまたなかなか難しいんですけど、好きな方をね、やればいいと思うんですけども。でね、なかなかこれがね、難しいのがね、やっぱり僕はどっちが難しいって言ったら、どっちも同じでしょうが、やはりね、アーティストの方ですね、作り出す方っていうのが、よりとってもこう難しいんじゃないかっていうふうにちょっと思ってるところがあって、自分も作曲してて分かるんですけれども、やっぱり作曲ってすごく難しいんですよね。いい曲、いいものを書くにはですね、僕なんかやっぱり
100曲以上は多分普通に持ってるはずなんですが、自分の中でこれいいでしょうって人に勧められるのって、まあ、ほんと数曲しかないと思うんですよ。それ以外ってやっぱりね、誰かの真似だったり、まあ、あざとさだったし、あざとい感じですかね、自分でこここういう風にしたいからこういう作曲したんだよねみたいな、自分で分かっちゃうんですよね、うん、そういうのがなく天然というかね、自然にいい曲が作れる人ってね、やっぱりね、うん、これは経験関係なくね、素人の人でもね、ふっといい曲書ける人ってね、やっぱりいたりするんですよね。こういう才能すごく、これ言っちゃうと身も蓋もないんですけれども、うん、まあ、音楽理論してる方がやっぱりいい曲書ける率は高いんでしょうけれども、うん、でもね、意外とね、技術なくてもね、いい曲書けちゃったりする人多いんですよね。だからそこはすごく難しい。で、ちょっと話は変わってしまうんですが、僕すごいなと思ったのが、漫画家のね、手塚治虫さんっているじゃないですか。で、あの人がね、晩年言っていた言葉がね、僕すごく衝撃的だったんですが、当時そのすごく他の漫画家さん、若い人がいっぱい出てきて、絵がとても上手いんですよ、みんな。すごい今の人はものすごい上手いじゃないですか。やっぱり昭和のね、僕たちがね、小学校の時に見てた漫画に比べたら、もうとてつもなく上手いわけですよ。もう写真かこれみたいな上手いわけですよ。綺麗に描く、うん、でそれをね、手塚治虫さんもね、晩年こう見て、感じでね、いやこれはもうね、叶わないって言ってたんですよ、自分の中で。今の上手い人にね、絵が叶わない、だから俺はもう絵が下手だから、もう漫画家、ね、やっていく自信がないよって言ってたんですよ。でもね、ぼやいてたのはね、絵はね、自分はすごく下手くそなのにね、まあでも手塚さんもさんすごい上手いですよ、もちろん。なのにね、自分でね、下手だって言ってるんです。で、下手だからね、悔しいと。だけどね、自分の頭の中にはね、アイデアがいっぱいあるんだよって。もう書きたいことが山ほどある、山ほど出てくるんだけど、でもね、書く絵の技術がないんだよって、だから悔しいんだよねって言ってたんですよ。僕そのインタビュー見てすげえなと思って、普通逆なんですよ。絵はうまく描けるけどアイデアがないんですよ。みんな面白い話とかね、人がこう心奪われるようなお話を書く方が難しいんですよ。絵の方はね、頑張ればなんとかできたりするじゃないですか。だからね、ほんとね、天才なんですよね、手塚治虫さんっていうのは、っていうふうに僕は思ったんですよ。すごくあの方の漫画好きで、どれ見てもすげえなんかもうちゃんとしてちゃんと面白いんですよ。はあってなるんですよ。で、そっちの方がね、やっぱね、よほど難しくて、音楽も同じだと僕は思っていて、すごくね、うまい演奏するっていうのはね、まあまあ頑張ればなんとかできるんですけど、人をね、感動させるいい曲を書くっていうのがね、とっても難しい。だから本当に僕よく言ってるんですけど、コードがたった3つしかないのになんでこんないい曲が書けるんだとか、僕はそっちがすごくいいと、素晴らしいことなんじゃないかと僕は思ってて、この曲すごく難しいテクニックを使ってるんだけど、それにしてもあんま面白くないよねっていう、よくよく考えるとあんま面白くないよねっていう、テクニック的にはすごいって思うんだけど、もう一回聴きたいとは別に思わないなみたいな、っていう風にちょっとね、感じる時やっちゃって、この間もちょっとプロのミュージシャンの方の演奏を見て、でプロで通用する技術を持っている方ね、なんだけれども、で大体カバーをやってるライブだったんですね。でカバーはもちろんいいんですけれども、でオリジナルをねちょっとずつ挟んでくるんですが、それですごいね、テクニックをたくさん使うね、オリジナルをね、やっぱりこうあるんですよ。だけどね、正直ね、ちょっとね、そのコード進行もう飽きたんだけどみたいな、その繰り返しの中でやっぱりこう非常にテクニックを入れてくるんだけど、うん、それはまあすごいんだけれども、曲としてはそんなに感動しなかったなって、もうものすごく失礼なんですけども、申し訳ないけど、これはもうしょうがないじゃないですかね、リスナーの方の気持ちなんですけども、そういう風に感じてしまったんですけども、そういうことなんですよね。うん、僕の中ではすごくこうテクニックがあって、もう曲自体がね、やっぱり一番大事なので、うん、そういうふうに思ってるんですけれども、その時はそういうふうにね思っちゃったんですけれどもね、聞いててね。で結局話を元に戻しますけれども、そのミュージシャン方向に行くのかアーティスト方向に行くのかね、これは自分の中でね、趣味でやっていく分にはね、もうね、好きなことやりゃいいんですよ。全然好きなことやりゃいい。だけどある程度こう
まあ、本気でねやっていきたいんだったら、自分はどっちがあれなのかと、向いているのかと、本当にアーティストの方向でいきたいんだったら、やっぱりそっち一生懸命力を注ぎ、いい作品を作り、そしてうまい演奏をしてもらうにはうまい人を雇えばいいとか、そういう考え方でもいいと思うんですよ。友達になってやってもらえばいいとか、自分の頭の中にはこのフレーズがあって素晴らしいんだけれども、ところが自分ができる技術がない、そしたらもう人に頼んじゃうとかね、いっそのこと、そういうふうに言ってもいいし、逆にもう自分すごいテクニックあるから、もうどんな演奏もできるから、人のバックやるから、自分雇ってくれよっていう、そっち方面で言ってもいいと思うし、バンドの一員に入れてくれよと、自分入れたらすごくバンドがスキルアップするぞと、そういう方面にも言ってもいいと思うしね、うん、それはもう自分で考えてですね、自分のいいところをねどんどん追求していけばねいいと思いますね。はい、はい、まあね今日はねそんなようなお話をしてみました。はい、ありがとうございました。また何かあったねコメント欄でもね書いてください。チャンネル登録もお願いします。ありがとうございました。